くしゃみしそう。ごめんなさい。ノイズで消えてた？消えてるならそれはそれでよし。今くしゃみしたわ。あれ？くしゃみ入っちゃった。もしかして。さっきくしゃみ入ってないから、入ってないと思ったんだけど。くしゃみ入った？入ってないか。今マイクが反応したけど。入った花粉がね、みんな花粉症大丈夫？